ブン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 
ブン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 。鏡ちゃん。クリア。ということで、深夜違う。筆者、スチームで、GTA 買ったので、GTA 配信、やってこようと思います。どうも、カニコです。こんばんは。これカニコの分身です。どうビキニが似合うでしょ。知らんけど。よいしょ。ということでやってきます。ブンブンブン。ごめんなさい、一人でなんか興奮してた。赤月さん、ホタルさん、リアーちゃん、コウガニャ、ピンリカブさん、コウガニャ。そうです、久々ね、GTA をちょっとやることを思います。今回はね、カイコはね、スマホで GTA なんてない。スチームパソコンで今ねやってます。パソコンだからね、みんな見えてすごくない？これさ、パソコンだとさ、これどうやってこれかいな。これでさ、まあ、3人称してるように見えるじゃない。でもさ、あれこれ3人、これ1人称してるように見えるのよ。しょくないこれ。ほらほら。すごい FPS っぽい。こういうのがちょっと楽しいですね。とりあえず逃げましょう。バレてしまったのね。バイクの運転が過ぎます。ボンボンナンクンナイサ3号さんこんばんは。初心者の GTA です。ステートミヤ版。なんか違う。わかんない。今日はカリコこのゲームね、バイクをね、見つけましたね。バイク楽しいんですよ、俺。ちょちんちゃん。まあ、ちょちんちゃんだもん。ほとんどやんないで。聞いちゃったし。見て楽しくないこのゲーム。ドゥーン。ドゥーン。ドゥーン。警察捕まえられるもんなら捕まえてみなさい。うわ、いや。あとさ、カニが思ったんですけど、このゲームでさ、これなんかバイク壊れちゃってもさ、またなんか最後と配布されるみたいなシステムなかったっけ？保険とかかけられなかったっけ？トムさんこがにゃー。今日はね、GTA 行かなきゃいます。まあ、あくまでちょっとね、準備というか、ちょっと操作に慣れておこうかなということで。ですね、この後ね、23時か、22時半かな。くらいからちょっとね、GTA のコラボをね、ちょっとやるんです。はい。そのために、カイコはね、ちょっとレベル上げたり、お金をね、手にしたり、装備を買ったりね、なんかそんなことをしようと思ってます。って思ったんですけど、このゲームって何すればいいゲームなんでしょうかね。ね、ちょっと待って。思った。これさ、ゲーム画面さ。ゲーム画面はみ出しちゃってる。チュリン。チュリン。クリア。すいません、ゲーム画面で映してた。悪いことする？でもさ、なんかいいことするとお金もらえるって聞いたけど。こんにちは。どうも、パーチャーYouTuber のカニコです。いらっしゃいませ。あ、寝ちゃった。麻酔銃で寝ちゃいましたね、この人ね。頭飛んでったかもしれない。ね、カニコ思ったこの画面よりさ、全体見せた方が良くない？こっちの画面の方がいい気がする。ちょっと待って、星ついてない。見えます。とりあえず見えます。やばい。
っちの画面の方が見やすいと思う。太い画面切り替えます。ブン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 。ブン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 。そうで、バイク欲しいバイクとか。だってこのゲームさ、なんかお金稼ぎとかさ、なんか難しいじゃない。ちなみに、今オンラインモードをやってます。オンラインモードでなんかみんなでね、なんかやりたいなと思って。ちょうどにオンラインモードでお金をね、稼いだりなんかね、いろいろ、ラッキーでーす。はーい。ラッキーでーす。とりあえず人を倒して、お金を手に入れるのかな。わお、めっちゃ撃ってくんですけど、この人たち。怖っ。警察何ヤンキーなのマジ。ヤンキーより、わーちゃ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 。ふいーさんごまかにゃ。やましい。しかも警察の人も他の車に引かれてた。チーナだ。そうね、実際この運転してたわね、マジでね。足腰どころか。もう全身壊れちゃうよね。千葉で足しびれちゃった。しびしび。あ、なんかコンテナがある。チーマイチェーンそれ乗せてください。チーマイチェーン行かないで。ああ、よかったよかった。こういうので中に入るんですね。ゴミばっかじゃん。早く行ってください。これ早いし。What the fuck? ねえ、ペンギンカブさんのそれなんて読むの？ワステッド？知らない、読めない。難しいです。ねえ、誰かいるの？ほら、早く行け、早く。おー、この人運転あんまり上手くないですね。なんかね、とりあえず今レベルいくつなんだろう。これどうやって見んの？カリンコ、元気少な。これレベルとか、ねえ、頭ぶつけられたんですけど。うわー、痛そう。あちょこに頭。これ中に頭ぶつけてぶっ飛びそう、まさに。なりました。友人の立つカニコさんでもあそこに頭ぶつけて置いてかれちゃった。でも買い物とかよくわかんないよね。タバコ良くないと思います。タバコ良くないと思うんですけど。どうでしょうか。Who cares? 何ですか？そういうのなんか雰囲気悪くないですか？ねえねえねえ。ねえねえねえ。ねえねえねえ。ねえねえ。なんか変しなさいよ。ね、まず服を着ようか、ダメってことはないけど。ね、確かこういうところならさ、カーがつたすいないそうだ。とりあえずちょっと移動しようか。What the fuck? あ、すいません。クラゲンさんこんばんは。ね、このゲームって何するゲームなの？登れないのこれ。登れた。いい車あんじゃない。まさか乗せてよ。ね、乗せてよ。ちょっと待ちなさい、あんた。なんて言った？逃げるの？逃げない、むしろなんか。はあ。バイクだ。待って、バイク。ちょ
ょっとなんか平上の方にチャット出てるんですけど、大丈夫？これ見えない。これ見えてない。大丈夫かな？見えてなさそう。ドーン。いや、このバイク嫌い。このバイクちょっと嫌なんだけど。あんまりスピード出ないやつや。身体能力すごいよ、なんかね。みんなイケイケの、いや。これスピード出るのかなあ、新名このが死亡した。死んじゃった。あとこれ案外スピード出るんじゃん。いいじゃん、いいじゃん。いいじゃん、いいじゃん、すげえじゃん。これさあ、どうやって武器を買いなのね。ピストル、ネビーブーは。なんか撃たれてない？撃ってたよね。なんかみんな撃ってくんだけど、何どうしたみんな撃っていたんだけど。こんなにこのゲームやばい人いたっけ？あ、やばい。これ逃げらんないやつだ。What the fuck？ これじゃ裸でバイクとか生かしてるように。おほほほ。所詮ポリコじゃね。バイクに追いつきないさ。夢か。夢でした。あ、怖い。これさ、GTM や持ってる人だったらさ、みんなできるのかな？他の人も一緒に。プレイできるのかな？なあ、パパでももうよ。おい、ちょっと待って。お前ちょっと待ってさ。お前さ。いや。見られても追わない方がいいですよ。What the fuck？ いた。Hello, you're around, hello. I'm right. Welcome, thank you. ね、なんで撃たれたの？誰？さっきの人マジ誰？知らない人にも撃たれたんですけど。What's up? 何？What's up 何？ネビリボルバーチャレンジ残り30回。What's up? ここだからしょうかね。ね、バイクさ、ね、クイのバイクどこ？クイのバイクなくなっちゃった。やばい。一応パトカー来てんじゃん。やばいって、マジやばいって。これダメだね。逃げるしかないじゃん。やばい。撃てないで。ちょ、おかしいでしょ、なんで。何わかんない。難しいことはわかりません。灰色の車じゃない。パリーン。行きます。よし、逃げられる。ドカマベルさんこんばんは。治安貸してね。違うの、これ全部警察が悪いんです。知ってた？この人ね、全部警察が悪いの。カリコ一切悪くありません。そう思いませんか？このゲームはね、
警察かなんかね、挙党を組んでね、調子こいてんですよ。その警察を倒すのはカニコたちの姫。ね、あそこジャンプしてみたい。これジャンプできんのかな。ていよー。おほーい。にゃん。ダサい。恐怖のドライブ。はシート。運転手さん、ナイスシュート。ちまいちゃ嘘です。ジョークです、ジョークです。あ、ちなみにこれ皆さんね、生きてます。皆さんちゃんと生きてます。これ皆さんと思います。DDA オンライン、イエス、イエス、イエス、オンライン、オンライン。DDA オンライン、イエス。何なんかすごい歌いたい。やばいやばい。やばい。血を守る人がいっぱいいるんですよ。おまむか。よいしょ。なんよしよし。よいしょ。ちょ。ねえ、バイク欲しかったのに、バカ。ヒューって突然飛び込んでいたクラクションに車でクラクションを鳴らすと歌うのが、まあそういう世界なのでね、しょうがないです。わざわ待ってカニコのバイクどこ。カニコのバイクどこ。カニコのバイク何あった。え、バイクどこ。バイク消えてしまいました。最悪警察嫌い。これだから警察嫌いなんだよ。彼らには常識というものはなさすぎる。ドバー。カニコのバイブどういうこと。バイブトラッカーとかそういうあれですね。スマホにすぐバカや。どこバカや。オッケー。これ怖いね。あ、待ってすいません。でもこのスピードいけば多分バレない。こっちとりあえずそうか。やばい。前方から来てます。じゃないな。前方からも来てます。どうするのこれ、やばくない。8枚だ。8枚だ、まずい。8枚だ。助かった。紙一人で生きてます。警察さん。なんでおかしい。いや、まあ確かに逆走すればそりゃ、警察さんも来ると思いますけど。なんでバレたの。バレるの早くない。バレるの早いですよ。青木さんこんばんかにゃ。クルさんこんかにゃのまい。こかにゃや。はずかにこプレイドード GTA ライブ1CD サンドレスノーやったことないです。そういうことだよね。ちょっと待って。おかしい。カイコ何しちゃってんですか。カイコ何しちゃってんの。なんでもう捕まえそうなのこれ。勘弁してよ。おかしいでしょ、これおかしいでしょ。ね、ワッツパッパで偉い子じゃなくて。警察なんか捕まるかよ、バカどもが。ここをくり抜ける部分が金子に。待ってなねそれはないよ。あ、今これシート。何なんか周り敵だらけなんですけど。これ何なの。カニコ何したって言うんですか。カニコ何もしないじゃないですか。第3D、本当だよ、第3D。なんかエロい子じゃなくて、
射殺しまくったじゃないか。違うな、スタンドマンを雇ってね、あれ、演技なんです。だから実際には、戦ってませんし、人も殺めてもいません。これどっかさ、ないの。奇跡の逆転の一撃みたいな。どっかに、ジャンプ台とか、おーいってもうちょいはん。こっち来ないで。ねえ、何ついてくるの？ねえ。じゃあ、警察もいいっちゃ。警察はね、こいつはガチなんです。マジ冗談のしないバカ野郎なんで。あそこいいかもしれない。よーし。あ、ちょっと待ってー！そんな話聞いてない！それは聞いてないです。待って。それ聞いてない。これ泳ぎ方わかんない。これどやんの違う、危ない。危な。うわ。これどうすん嘘、助かった。これも助かっちゃった。いいバカな警察おろい。でも材料家になっちゃうでも大丈夫だった。生きてました。いやー、ここのびっくりしたな。Los Santos is a dangerous place, and vehicle crashes are at an all-time high. No one knows this better than Morse Mutual Insurance. Take out full coverage insurance with us, and we'll replace your vehicle free of charge. Morse Mutual Insurance is sold at participating garages. これ加入しましょう。You ready? 'Cause I'm about to arbitrate your ass. うまい。こいつ強い。やっちゃった。違うんです。やるつもりなかったんです。違う。これが違うんだ。金が悪くない。違うんです。みんな見てないでしょ。あいつがいいなんか殴っていた。ちょっと待って。これと金がさ、水悪くない？これちょっと水あるよね。ごめん、こうしようか。で、これもちょっと開けましょう。で、星が見えるようにしよう。よいしょ。みやちゃん、ここにゃ。よいしょ。これいいでしょ。なんか撃たれてるちょっと画面切り替えたらいきなり撃つのやめてくれませんかね。それは反則だと思うんですけど。ナイス警察でしょうな。ちょうな。イピーさんこんばんかにゃ。やるつもりないですよ。なにこれ何すごい音すんだけど。なにこのゲームさ、マジやることわからない。車はないんですよ。そうだ、こうジャンプしようと思ってたら。ね、車なくて移動不便なんですけど。車なくて移動が不便なんですけど、私どうしたらいいでしょうか。待って。今、発砲の音聞こえなかった。気のせい。そんなことないか。タクシーを呼んでるば。タクシー呼べるの？このゲーム。こっちの方が早くない？よいしょ。じゃあ、ちょっと行きましょうか。行きましょう。ブワ。ブンブンブン。あ、こっちの方がいいじゃん。まだ最後操作覚えてないんですよね。ちまち。ザク
ルさん、こんばんは。よいしょ。3割に落差が入ってる。あ、すごいね。わざわざタクシーの電話番号入れてあるんだ、このスマホ。すごいね。よいしょ。さーて。でも、ほんとこれさ、何すればいいんだろう。やっぱ暴れてさ、誰かが、とりあえずさ、なんかヒットショット何発みたいなのやるから。あれこれ違う動きだ。これかなネビリゴーバー。What the fuck? What the fuck? なんで置いとかなかなかった？なんか置いてきたよね。この人も敵だ。あ、ネイビーリボルバーチャレンジもうちょっとだ。できないってことだ。カニこれ集中でこうね、すいません。うわあ、なんでこれ車多いの？あの車なかなかいい色ですね。よいしょ。ちょっと挟まっちゃったバカお前かい邪魔しないでこいつら頭おかしいよマジで。なんでみんな銃持ってんの？はログアウトしながらなんか言ってたんですけど。わーお PS3 版に違う、結構スチーム版だよこれ。スチーム版購入しました。ねえ、どうさんこんなとこ来ちゃったけど。ここどこですか？ほんとここどこな変なとこ来ちゃった。バイオハザードみたい。子供なって。よいしょ。頭おかしいってもしや自己紹介ですか？なんでそんなこと言うんですか？クリップ頭おかしくなんかない。ちょっとマグナムトレーネード。オーシートってこの子人たちオーシートってめっちゃ言いますね。シート。H ってなんだろう。バイク。ブルルルルー。許してください、ちょっと命だけはわかめ。まだこのバイクやだ。あ、ごめんなさい。このバイクはやだな。うわー、なんかカーブ効かないんですけど、そうでもないから。あ、間違えてた。どうぞ、また警察さんが。危ない。ちょっと勘弁してください。これだ。よし、逃げてやる。What the fuck? ああ、聞いてしまった。Oh my god。なんて世界だ。ヤバンチしかいないんですけど。カニコじゃないし、バイクだった。そう、バイクいいよね。うわ、この人めっちゃなんかさ、この人やばそうじゃない？みんなヤクザかなんか？はメガネ割れて出てるよ、メガネ。ね、さっきのさ、初い人どうしたの？ああ。ていうか、外国の方々はなんかみんないかつくてあの人逃げすぎでしょ。
何をそんなに逃げるんですか。カニコ別に何かしたわけでもないんですよ。ああ、これだけ言うと適当に見ても当たりますね。あ、こういうことよくない。やばい、なんか、ヤングに目をつけられてしまったかもしれない。でもごめん、カニコ絵も結構いいんですよ。なんてね。なに。ちょ。ブラボー。カニコちゃん PSE だったやつ、わざわざね、カニコ買ったんだよ。みんなとやるために、スチームバーを。ね、お友達のね、VTuber さんはなんかね、あれなんですよ。これをね、プレイしてたんです、配信で。だからね、カニコも買った。Nobody armor?Yes, no. Nothing. これカニコ逃げられるのかな？ Nothing. あ。ちょうど、こっちの世界の住民。みんな右ハンドルだった。What the fuck? 仕方ない、こうなったら列車に乗るしかないね。列車に乗れば逃げられる。超カニコは襲われました。誰に？知らない。そう、スチーム版を変えたんですよ。いや。どうなんだのこれ。あら。引っかいちゃった。やばいよ。どう動かなくなっちゃった。どうしよう。ステルスで隠れてればバレないから。てか列車来ないの？これ列車の音じゃない？あ、ランクアップをした。黒月です。どうもはじめまして、黒月のカニコです。ほい。ね、こういうのって爆発そうだよね。そう。いや、ネイビーがそういう追加要素かどうか知らないけど。なんで？よし、あと何人だ？これクイズのために仕方なく打ってるんで別にカニコの悪気はないです。みんなサントマンさんなので大丈夫です。車がありません。わーぽい！あ、乗せてくれる人だ。お願いします。Amazing。今追われてるんです。どうか逃げてください。早い、この車。じゃあ何に逆走したんだろう。おほなんだバンゲルド。歩道があるではないか。バイク打ち勝った。バイクおるならバイク試合に手伝ってもらって運転担当してもらうと打ち放題では。このちゃんじゃん、ジョーです。このちゃんです。これさ、いっそさ、突然音声をさ、ありでもいいのではないでしょうか。ちょっと待ってね。1がなくだし。あとね、この後のコラボでね、このちゃんと一緒に、やります。あれ
待って、このちゃん聞いたんだけど。ちょっと待って。待って。ちょっと待って。みんなビッチやないよ。魔女はうんち逃げなきゃグッバイ。逃げて死んじゃう。この後も GTA5 ですか。そう、23時か22時半か、そう、コラボ配信ということで、GTA をね、ちょっと3人でやります。3人でやるからね、裏切りあり、殺し合いありみたいなね、そんな感じになると思います。むしろそうじゃないと GTA は面白くない。最悪パンクさされたんですけど。バイクでパンクはやばいよ。これどうすんの？4ブレぐいしょ。ちょいともない死ぬ。死んだ。シミオン誰？死んじゃった。まあでもせっかくバイク取れたからね、バイクを気に入れてからね、ちょっとこれからの作戦を立てましょうか。うわ、パイアタンクパスライター。何？ストーリー終わったのやってないよ。だってストーリーやるとさ、なんかさ、なんだろう、アカウントじゃなくて、なんだっけ、動画バンされちゃうな。なんでだろうね。こうして正義が遂行される。待って、カニコは悪じゃない、無常正義。これどこ修理。これだ。ちょっとここ行きます。どうやな、これどうやな。これいいんですね。なんて便利なカーナビだ。車体で後続車を敵とかでバンバン撃ちゃう。Hey, you like the new car? それいいね、なんか楽しそう。ミショシミオンって何なの？ちょいちゃん待ちくんじゃん。本当にポノちゃんどこ行くの？よく似合えた。ジーザス、それはジーザス。待って、銀行ジーザス。そいつはジーザスですね。ちょっと勘弁してください。ここだよね。これかな？立ちよかった。登ったらこれ出すか。ちょっと待って、足めいちゃった。11枚だ。これをね、カニクチワに変えていきましょう。ボディワークって何？カスタムフレーム。かっこいい。で、ブレーキ。なんもない。エンジン。なんもない。マフラー。なんもない。爆発物やめてよ。フロントフォークって何？これ、こうすると何が違う？こっちの方が良くない？これでいいよね。ライト。刺繍しない。ヘッドライト。レベル足んないんですけど。窃盗とかの防止、トラッカーつきます。フルポーションプラン。やった。これが保険みたいなやつでしょ？素肌に、靴に帽子がしてるね。でしょよ。いいかしてんでしょ。足のしびれ助かる。待って、カイコほんと助かる。ちょっと待って。痛いほど痛い。
待って。他にもうなくなっちゃったんだけど。ヤマットカードって何？ちょい。かっこいい。ペイント。ミンカラー。メタリックの。レッドとかないのかな？レッド。ガーネットレッド。いいですね、レッド。あれ？カメラ回転どうやら。いいや、とりあえずレッドにしちゃおうか。ほい。これもいいんだよ。よくわかんない。ほい。どんな感じになりました？これかっこいい。痛い助かるって助からない。ブラボー見て、かっこよくなっちゃった。ちょっと暗くてよくわかんないよね。ちょっと待って、このゲームさ、ちょっと暗くない？ちょっとフィルターかけます。これいいや。貝も固まったんだけど。いいや。これ大丈夫かな？動いてる？あれ？おや？動かなくなっちゃったか、今。不動のカニコになっちゃったんですけど。ちょっと待ってね。カニコを今動かします。カニコ消えちゃった。はい、戻ってきた。はい、じゃあ次行きます。すいませんでした。ゲーム画面さっきの暗かったよね。ごめんね。ちょっとカリコに見えるやつをね、音違うんだ。あとね、ゲーム音痴方教えてください。ちょっと調整します。よいしょ。よいしょ、これいいや。発信やっとったやん。やっとったよ。でも大丈夫、1時間で終了してね。その後2人にね、グローバル配信一緒にやりたいからね。そんなに逃げなくてもいいじゃない。そんなに逃げなくてもいいと思うんですけど、見つかっちゃった。振り込んで見つかっちゃった。でも待って、カイコマノルマまで足りてないの。そなたにいられませんよね。すいません。外れちゃった。やば、警官が免許系に来る。これはまずいことですよ。おお。チート。あんにゃろマイチ。ここ。ハミーバボー。や、夜は危な。ほへ、危な。君がなんかいろいろってなってる。なんか、うぞむぞって言わないか。ジーザス。ファッキュー。ジーザス。それはダメなんです。すいません。あんたお好きじゃなかったんです。なんかすごいことなって。待って、ほんとすごいことなってな。人がなんか、ジーザス。これ撃つやばそう。撃っちゃった。警察撃っちゃった。やばい。警察撃つとヘリが来ちゃうんです。ヘリが来ると厄介なんです。そういう時山に逃げましょう。そうです、山に逃げるのです。で、ここでじっとしてるんです。やばいですね。ファッキュー。
ちょっと待って。Fuck you! Goodbye. なんか言うことないっす。キーやない。カニが悪く流れるからね。待てっちゅう。やばいでちゅう。ファッキー助かる。言ってないよ、そんなこと。ジーザス助かるわけさ。ねえ、またいいんだけど、なんであの子何グッバイ。お、やりおるまー。やりおるまー。いた。まったくヘリは卑怯でしょ。待って。君がいなきゃカニが助からないんだ。これどうなってるの逃げなきゃ。長時間逃げてればね、解除されます。で、後ろからヘリがね、来てますので、これをね、ヘリに索敵されないように逃げましょうね。といって追いつかれそうですね。これまずいですね。逃げ切っちゃった。すごいサンドバーだな。地獄だよ、本当に。ドゥーン。山声が楽しいんです、このゲームなんか。ドゥーン。ちょい痛い。まだ経験値が開いた。エアポーンってなんだろう。すいません。このさ、このゲームで本人たちがなんか、勝手に立ち上げてるみたいな感じがあるよね。ごめんなさい、すいません。悪気はなかったんです。これいい。ほい。よかった。お敵チョチキらしい人がなんか、結構追ってきますね。なんで死んだのぶといハー助かる。なんかすごい飛ばされたんですけど、ここどこ向こう行けないんですけど。ここどこ新畑。なんか畑に黒チャレたんですけど。てか、どうもはじめまして。タオバカニコと申します。今回すいません、ほぼ10コマのね、配信になっちゃって別に GTA でね、こういうことやろうっていう感じではないんですよ。ただ、GTA なんか、なんだろう、PS3 じゃないやつ、Steam 版買ったので、ちょっと楽しみたい、人と一緒にプレイをしたいと思って、ちょっとなんか、世界に慣れておこうと思って、で、この後ね、他の、とある方とね、一緒に配信をしようかなと思ってね、やってるんですね。ダメだよ、これ山とさ、山が見どころないね。ない。なんでいたもう間違えちゃった。来ないでよ。これ接近試合ってなんだろうね。これ投げるの？こういう感じ？嫌な予感しかしないけど、これ大丈夫？これ大丈夫なの？わあ！全然大丈夫じゃなかった。やばくない？
い。知らない。それやばくない？あ、ポリゴン来たよ。ポリゴン来ちゃったよ。どうすんの？知らない。ダメだって言ったのに。ダメだって言ったのに、バカ。今のあんたたち悪いんだからね。私言うねからね。結構ちゃんと注意したんだからね。すり突っ込んだのはあなた方ですよ。警察さんそこまでしますか？やばいやばいやばい。やばいやばいやばい。やばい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 。まずいってまずい。ヘリまずい。ヘリまずい。どうじゃどうじゃどうじゃ。ちょっと上じゃない。はい。はい。いて。たまなくなっちゃない？大丈夫？リロードしてんの？やばい。逃げなきゃ。やばい。マジで殺されちゃう。やばいってそう。なんか偉いよね、警察に。個人車両が警察に押収された。カニコの車、取られちゃったんですけど。これどうすんの？カニコどうやって下まで行くの？地形君白紙の仕事ぶり。ちょっと地形君マジ勘弁してくださいよ。警察に負けたたっちゃね、VTuber らしいよのね。VTuber の恥はさらしですよ。犯罪道具を押収する警官の鏡？違う、もう犯罪道具はこっちのチャカとかの方だもん。こっち側を押収しないなら警察ものですね。いいリボルバー。いい銃だ。なるほど、いい選手だ。なんか変な音しない？しょうがないので、自分の、回収しましょうか。待って、またわからなくなっちゃう。これわかんない。よいしょ。これやもんな。うわぁ、シュカートが肌に張り付いて気持ち悪い。よいしょ。いないんだけど、誰も。いい車ありますね。ちょっといただきましょう。ファーって車がなんか臭い配信やすけど。警察の追跡を振り切りなんでおかしくない？何しちゃってるの？そんな皆さんが狙われるようなことしてませんけど。それおかしい。それおかしい。カリコ何もしないよ。カリコちょっと足が欲しかっただけなんですが、足がなかったから今ちょっと車借りただけなんですけど。今目立たないシミオンカーですね。超なんだ。シミオンカーってなんだろう。高級車的なやつかな。まあいいや。このやつはもうね、余裕で回避できますわ。ちょっとまずい。追いつかれちゃう。まずこの住宅はいい車多いね。あれ？本当に振り切っちゃった。警察さん無料ですね。ソファーの南の方の倉庫に持っていくと。そうなの、南の方の倉庫。南の方の倉庫。
南の方の倉庫。どれ？南って下だよね。さっきなんかメッセージ来たかなっけ？わかんない。そうなんだ。暗殺ミッションがプレイ可能だ。暗殺ミッションなんて、いいですね。でも、カイコとりあえず自分のバイクを回収に行きたいです。どうすれば回収できるでしょうか。とりあえずお家の方に行きましょう。ねえ。この車はすぐ来るわじゃん。乗った瞬間に星2つくる。まさにそうだった。びっくりした今。そう、ヒットマンカニコになろう。絶対それと面白いでしょ。だってある意味殺しが正当化されてるようなもんじゃないですか。あれは何？ What's 何？ Jesus。あ、ごめん、間違えた。本当に間違えた。今間違えた。ピストルが違った。こっち。もうジーザス。何今の叫び声なんかライカちゃんみたい。車泥棒の4倍くらい報酬出す。プレミアムミッション用意してくれるからそっちは好き。そういうのがあるんだ。みんななんかいろいろしてるね。このゲームについて。ねえ、なに？後ろ来てたよ。カニコは自家用車を回収しに来ただけなんですけど。勘弁してくださいよ、もう。逃げろ。カニコ車どこ？いや、そっちの車にしようよ。はい。グッバイ。なんでバレんの？車変えたのに。どこマイキどこ当時からやってる人なら欲しい車を覚えてる人も多いでしょ。地方イベント回も行う覚えられない車とか。ストーリーやっとるやんけ。ストーリーやってないよ、全然。チュートリアルやったけど。じゃないとうまいにできないからね。ストーリーはね、今回やりますよ。公式っていうかなんだっけ。そういうところから削除対象にされちゃうので、ストーリーはやりません。あとラジオの音はね、ゼロにしてます。このゲームそこら辺厳しいもんね。うわ、最悪。うわ、最悪なんですけど。やば。タイミング悪かった。また来まーす。やばんなにもですあいつ。ちょっとここで時間を稼ぎましょう。お？そんなとこに何してんのーって。水遊び？かかー。よいしょ。でもバレないでしょ。バレそうなんですけど。うわ、来て
てるよ。最悪なんですけど。息吐き抜けばかりないはず。よし。他のプレイヤーに合わないですね。フレンド限定ステーションとかね、合わないなと思います。だってさ、習って怖いじゃん、このゲーム。なんかね、介護のお友達はね、このゲームに入ったらね、しつこい追いかけ回されて何度も殺されたっていうか、このゲームはやばいですよ。はい、向こうだった。ほら、あのバイクもいいじゃん。てか、あっちのバイクかっこよくない？しょうがないな。ねえ、このバイク超かっこよくない？どこだ、こっち行っただけでなんで？こっちが欲しかっただけなんですけど、バイバイ。こっちいただくぜ。バカな警察さんよ。介護を捕まえてみな。朝に捕まりそうで怖いけど。ほら見て、こっちのバイクの方がさ、仮面ライダーっぽくない？かっこよさ倍のようじゃん。待って、このバイク欲しいの？あ、これ罪だ。これ分かるよ、罪だよ。これどうすんの？下行けないよね。下行ったらドボンだよね。そうだよね。なあ、空を飛びバイク購入しようや。そんなのあるの？超購入した。これ無理じゃん。積んでんじゃん。なんかいるんですけど。最悪なんだけど、せっかくいいバイクに行けたのに。勘弁してよー。うわー、なんかすごいことになってる。うわー、なんかもうやばすぎる。なにいけー、スイッチは始まるだ。逃げて。超逃げて。超撃ってくんじゃん。あいつらやる気だね。お金を稼ぎましょう。そう、お金をね、稼ぎたいんですよね。カニだけにある水はうましくもないし、この場所は美味しくもない。正直逃げたいです。これどうすんのマジで。なにこれさ、スニーキングで隠れられないかな。これワンチャンここでやり過ごすんじゃない？ちょっと逃げ切りたいんだけど。さっきのバイク超欲しかった。超欲しかった。あ、よかった。とりあえずなんとかだった。さっきのバイクマジ欲しかったんですけど。これ今ないかな？カニコちゃんがかっこいいって言ったバイクな。15000円で買えますね。嘘、マジで。嘘、でもちょっと道路探してくる。やっぱタダで欲しいです。あるかな？
でも結構時間経っちゃったからもう車入れ替えちゃったかな。待ってドキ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 カニコからいいじゃないですか。ナイトへへへへへやってやったぜ。逃げた。どうしようかな。カニコ用に防犯登録しとこうかな。どうしようかな。ヘリにも乗ってみましょう。オッケーじゃ。これちょっと防犯登録してからヘリ乗り行きます。防犯登録。でもカニコお金あったかな。お金ないかもしれない。あっちだこれ。そう。ボディ8文字。多分そんなんだと思う。これ違うのかな。でもこれもかっこいいと思う。うん。これいいと思いますよ、カニコ。いやー、やっぱバイクですね。ピンクにしたいよね。ピンクやだ。赤でいいや。ピンクにしたい。これさ、左を見ながら運転してんですけど、カーナビを見ながら運転するみたいな感じでちょっと怖いよ。一瞬のチラ見が事故につながる。今やばかった。死になかったと思った。おー。何？キューミーって何？ねえ、これどこでさ、あれあんのか、あっちか。結構遠いね。こっちか行こう。近道。これ、ちょうどいいしょ。これどこ？そっちだ。やったねー。この乗り物、改造するのはもったいない。オンラインで高級車を買おう。どういうこと？ダメなの？これは、自分のにできないってこと？そういうこと？そんな、車いる？いらないよね。そんな車いらないよね。そんな車いらないよね。はい。なんで神少佐。早く電気つって、戻る。セーフ。よいしょー、危ない。それともバイク700万ドル無理じゃ。絶対無理だよ。3500円だ。カニパンさんこんばんは。やってます。でもね、バイク買えないんだよね。ね、オンラインでどうやってさ、バイク買うの？携帯？ぴょん。これ違うじゃん。バイクでどこ？ビッグバイクでどこかな？これどれ？ホームに戻って、あれ？
いけやぞ。知ってる、そんなの知ってるに決まったじゃん。これ。あ。バイシクルなんだけど。バイシクルじゃないよ。これ、乗り物って買えないの？バイクなら南サンアンドレアススーパーオートでダイヤを買いますね。サンアンドレアス、南サンアンドレアススーパーオートって何？南サンアンドレアスジョバーオート？何それ？真ん中の段、ありがとうございます。ちょん。これかな？うわ、高っ。うわ、すごい、みんな高いじゃん。みんななんかバカ高いんですけど、これ。ある。わ、ダッサ。うわ、超この笑顔だ。どれがいいのかな？さっきのバイクないよね。スードはさっきのバイクはどこ？あっただ。これ嘘？こんなに安いの？マジで？これかっこいいね、これね。カテゴリー設定なんかできるんだ。でも一応見つかった、ありがとう。わあ、なんかこれもなんか、かっこいい。どれがいいんだろう。どっちこれ。どっちかな。うわ、こんなのあるんだ。超戻った。超戻ったな、けど。通道じゃなくロード。本当は、112バイク。こっちのがおすすめ。なるほど。これ何？シーツ白鳥。なるほどね。スポンサーから好きはどうか。でもこれもなんかかっこよくない？シーツ白鳥。コツトに対して性能が高いのは悪魔かバディ。悪魔って何？これなんだ。バディ。悪魔かバディ。で、バディ。これボディカラーピンクにするとどうなる？すごいね、これね。じゃあ買っちゃうよ、これ。この乗り物を保管する場所がありません。そう、白鳥。かっこよくないあれ。でも在庫ありでも購入できなかった。カリゴ、住居がないみたいです。嘘でしょ。住居ないと買えないの？ガレージが必要。これだよね。ブッキンマス。
いいよね。お家欲しいよ。うわ、高すぎるよ、これ。うわぁ。これでもいいね、ダンス。こういうのってどこ買ったらいいんだろうね。みんななんかぶっ飛ぶくらい高いなよ。高すぎじゃん、これ。何？一番安いの選ぶといい。OK です。格安物件。糖水な。糖水いませんか、これ。しかも言うほど格安じゃないし。しかも街中の方がいいんですよ。これいくら？あ、これ安いじゃん。でも2台しかない。2台。2台。2台。田舎安い。ほんとだ、これが一番安いんだ。どうしようかな、じゃあ。でも、ここいいよね、鳥の近くね。いやだ。これそこそわかんない。これ読んだ。これ超難しくない？いや。じゃあ、この安いやつを買いましょうか。なくなっちゃった。じゃあ、これでいいや。物件購入。街中に一番安いやつが嘘。いや、ちゃった。まあいいや。ずつ買っちゃった。多分あれでしょ？なんだっけ。連絡さ。ねえ、あれ、買いたいよな、さっきもさ。なんだっけ。これ何？これなんか焼けんだ。これ高いよ、なんなの？なるほど、今までよかったな、よかった。じゃあ、これでバイクの、これさ、なんかかっこよくない？ C って。C って書いてあるんだけど。これ、ちょっとどうなの？皆さん的にどうですか？はいですか？買っちゃおうかな。買っちゃった。ガレージどこ？はやぶさって書いてあるの？マジで？ねえ、そそ1なんですけどなんで？車の呼び出し方わかります？いや、わかんないです。車呼び出すよな。こっちに、左よ。はい。よし。逃げたら許さない。すいません、許してください。これいらないの？今いらないんだ。開いてた。よいしょ。これがフラゲーでさ。わかんないな。フラゲー並みにドキドキする。待って、必要としてるだって。これちょっと持ってこうか。
色塗っちゃう？せっかくだしな欲しいって言ってるからね。What's wrong with her now? よいしょ。これだって、ペイントだ。ペイントで、メインカラーで。クラシック、安いやつでいいよ。クリア。よいしょ。今もやってるのすごい。これどこに行くんだろう？ S に届けて。S なんだ。S ってどこ？ S なんだ。ここなんだ。ちょっと届けてきます。2013年、そんなに昔のやつなんだ。これ。すごいね。でもさ、割とさ、なんかさ、VTuber の人もなんか最近やってたりするよね。それだけなんか面白いゲームなんでしょうね。多分、フォールアウトの76だからオンラインのああいうやつよりも面白いでしょうね。でも、フォールアウト4と3は楽しかった。なあ、バイクに目移りしちゃう。ぶつけるとこつかへんの？嘘。そんな。高いまで絶対ぶつけないからね。ここからちょっと集中します。バイク乗ってんですよ、あいつら。いいね、いいね、バイク乗ってんね。いいバイク乗ってんじゃん。じゃんにゃかじゃん。まあ、ぶつけても修理すればいいでしょ。これ結構遠いよね。あと 2.6 キロ。ちょっとそういうとこでの車線変更やめてくれません？危ない危ない危ない。制御効かなくなった。ちょっと。ねえ、ちょっとみんな逆車線走んないでよ。うわ、危ない危ない。これはこっち側あって、で、こう行くのが正解でしょ。オッケー。ほら見てくれ、鍵は最後までね、綺麗に運ぶので、得意なんだから。そんな、しょっちゅうぶつけるおバカとかおらんやろ。絶対大丈夫、絶対大丈夫。フラグとかそういうんじゃない、絶対大丈夫。マジ得意。集中するって言っておきながら、バイクに目移りするのさ、だってバイクさ、かっこいいな。でもやっぱり早くバイクに乗るとは思いません。バーチャル世界で。バイクなんかさ、転んだら川つる向けてさ、とんでもないことになっちゃいそうだ。怖い。今のセーフがアウト？いや、セーフでしょ。今傷ないでしょ。ないでしょ。ここ？いた。Good find, man. これ出し物？いいのかな？ 7425円。円じゃないドルだ。やったー、右だ。ちなみに車呼ぶのってどうやろ？電話？ほい。これ？ You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. うん。Alright, I'll get back to work.
尊敬するなが多分無傷。ほらね、言ったことがカニはね、これちょいのバーですよ。You need something, huh? One of your rides? Let me know. 白鳥とお願いします。I'll bring it to you. 言って。なるほどね。これ合うんだ。わかった。でもどこにあるの？ね、一瞬で今目の前に来た。見て、カニゴの新車出すって言っちゃった。です。これちゃんと保険入ってるでしょうね。保険入ったのかな、この値段。マジ悲しい。早くないですこれ。ちょ。あげてください。なんだ、開けて。開けてくないんですけど。最悪。あ、そうか、これ一方通行だ。そりゃ開きませんわ。ははは。これ逆走行為危ない。マジこすられたらもう介護起こるよ。こんな高いやつ刀が。ドゥーン。早い。どれぐらい早くかはよくわかんないけど。これ改造とかもできるんでしょ？とりあえず保険とかさ、しっかりかけたいよね、盗難防止とかね。おほほ。なんで素晴らしい。ずっと前だと整備士が乗って届けてくれてたんですけど、今は違うんすな。そうなんだ。でも整備士さんはさ、持ってきた方がさ、それっぽいよね。どうしたの？サンがピーチ。これどこにある？どこ？整備工場的なやつどこ？遠くない。こんな遠いんですけど。ブルルン、マモニョン、ブブニョン。直接乗ってくるとぶつけまくったらひっくり返してしちゃうんだよな。そうなの。それちょっとやだね。ていうかめちゃくちゃ近くにあったじゃん。どこ？これどこなの？こっちかな？これどこ？どこ？こっち？それかな？あった。What can the best mechanic in LS do for you? 白鳥バイク。かっこいいね。カニコ止まってない？カニコの動き止まってませんわ、これ。止まってなんか大丈夫だ。修理盗難防止。フルポショッププラン入ってる。入ってるよ。ナンバープ、ちょっと勝手に書いちゃった。これ無料でよかったじゃん。まあいいや。買えば強制的に保険つくんだ。すごいね。よかったね、ほんとよかった。これどうやって解決すんの？こうやって解決すんだ。見て、かっこよくないんなんで、カニゴ顔気づいてんだけど。ライトも、帰らないよ。エンジンを帰らない。ブレーキも帰らない。帰らない。トランスミッション。ターボ。まあいいや、このままで十分かっこいいしね。ペイント、ちょっと変えます。サブカラーって何？メタリック。そういうこと、この色変える
うわ、なんかすごくないこれ、やばくない？かっこよくない？こっくろがいいんですけど。かっこいい。かっこいいね。治療。ういちゃんがバカにゃ。ちょっと CTA 当てます。よかったね、よかった。いいね、バイク乗ってんねん、もうマジでさ。よし。はあ。いやー、いいもの買いましたね、これね。いやー、素晴らしい。いや、びっくりした。今死んだかと思った。まあ、とりあえずちょっとね、どうしようかな。よいしょ。なんか300円、なんか全部微妙だけど。とにかく、ある程度進んだような気がしますので、残りはそのクラブ配信の時にね、いろいろやりたいと思います。ということで、すいません、これは突然かもしれませんが、今日の配信はここまでにします。てか今気づいたんですけど、PS3 が PC にデータを移すんですね。引き継ぎ期間があるんだ。なるほどね。なんだ。今ちょっとびっくりしちゃった。よいしょ。ちょっと待って。ね、これセーブってどうやの？待って。これ、セーブされてるのかな？されてるよね。さすがに、されてるよね。いいんだよね。これでセーブス入ってなかったら金子泣くよ。いいんだよね。オートセーブよかった。オートセーブありがとうございます。じゃあ、今日の配信はここまで。皆さんどうもありがとうございました。お疲れ様、バイバイ。突然終わってすいません。猫ちゃんがフレンドになりたかったよ。ありがとうございました。お疲れにゃー。はい、ということでね、今日の配信。クラノセフトオート。オンラインで暴れるまでのね、そのためのいろいろ準備をするというね、配信でした。この後はね、岡水理子さんのところでね、配信をします。ちょっと待ってね、今、よいしょ。はい。ということでね、岡水理子さんのね、こちらの方で配信をしますので、もしよろしければね、はい。で、もしフレンドの方ね、カニコになんかね、送ってもいいっていう方いたらね、確かにカニコちゃん、こちらがね、カニコのスチームの PC での、なんだっけ、GTAV のID です。こんな感じになってます。もしよければどうぞ、バイバイみんな。まだね、おじょおじょ。